で見ての通り、1箇所しかないんです。十和田湖から水が出てく場所、これが唯一。動物で選択肢2つでいきましょうか。はい、じゃあファーストチョイスウサギラビット、ウサギラビット。セカンドチョイス、は、リススクイオル、リススクイオル、はい、スクロールスクロールスクロールはい、今発音指導いただきました。はい、これ発音難しいんですよね。はい、アルファ